たった1度の違いで、冷房の効きが劇的アップ、冷房電気代も 20% も削減できる、驚きの遮熱対策の威力をご紹介します。うだるような夏の暑さ。頼みのエアコンの効きに不満を感じていませんか？実は窓周りの簡単な遮熱対策をするだけで、冷房の効きは見違えるほどアップします。さらにその結果、冷房にかかる電気代を 20% も削減できるんです。この夏は快適さと節約、すぐできる遮熱対策でゲットしましょう。次回は選べる遮熱対策、コスト差10倍で損しない秘訣をご紹介します。どうぞお楽しみに。よろしければチャンネル登録をお願いします。